ライブ神奈川コミュニティ、ここからは私宮内が担当してまいります。さあ、まずはこのコーナーのテーマについて教えてもらいます。お願いします。はい、神奈川県では笑いあふれる人生100歳時代を実現するためにコミュニティ再生活性化の取り組みを進めています。このコーナーでは地域で活動するさまざまな団体を紹介しています。テレビの前の皆様が地域活動をする際に参考にしていただければと思います。さあ、今日はどういった団体なんですか？はい、川崎市の多摩区ソーシャルデザインセンターで、はい、昨年5月から本格始動しました学習支援プログラム、うん、マッチ学習塾を紹介したいと思います。学習塾でも書き方がちょっと違うのね。楽しく習う塾と、はい、こういうことね、はい、ということは先生が楽しいということ？はい、では早速紹介したいと思います。はい、では先生よろしくお願いします。はい、お若い先生自己紹介いきましょう。明治大学3年生でマッチ学習塾で担当長をしています、カバナナミです。子どもたちからはカバちゃんと呼ばれています。カバちゃん、ありがとうございます。はい、お次は、はい、東洋大学3年でマッチ学習塾で先生をしています、林道園児です。子どもたちからは林児と呼ばれています。はい明治大学4年生の佐山ひろきです。子どもたちからのっぽ先生と呼ばれています。のっぽさんで、さあカバちゃん、まずはこの塾がどういうものなのか、これから教えてください。はい、はい、小学生の宿題を終わらせる塾と中学生の定期テスト対策の、勉強の方法を伝える塾をしています。目的が大きく分けて3つあって、1つが子育て支援、2つ目が学習支援、3つ目が地域の居場所づくり支援となっています。うん、お父さんお母さんいつもお仕事で忙しくてお子さんのお勉強を見る時間が限られているので、代わりに私たちがちょっとだけお勉強のお手伝いをして、すぐに成績を上げるというよりは繰り返すっていう勉強方法を身につけることで、子どもたち自身が自分でお勉強ができる力を身につけることを目的に。そこが大事だよね。はい、もう共働きの、ね、家庭にしてみればね、宿題見てもらう、ね、先々のこともいろいろ考えて教えてくれる救世主だね。プロフィールをですね一つご紹介します。はい、こちら行きましょうか。明治大学の3年生で褒めるのがとってもうまいんです。いつもこういったにこやかな顔、笑顔で対応しております。保育園でアルバイトをしているから、この子どもとの接し方は抜群にうまいということね。それから楽しく宿題を教えてくれたら勉強が好きになっちゃうと。さあ続いてはですね、林道先生いきましょうね。はい、林道先生のいいところを紹介します。明るくてよく笑っている、そして一緒に楽しく勉強ができる、話しやすい、生徒のことをよく見ているということなんですね。そして林道先生の強みは、これ塾の講師をやっていたので教えるのが抜群にうまいということ。はい、手応えどうですか、教えていて。私が説明した問題とかを、うん、子どもが分かって嬉しそうにしていると、うん、すごい私も嬉しいです。さあ続いては佐山先生、のっぽ先生、特徴をご紹介しますね。熱意にあふれている熱血先生です。そしてとにかく博識だと、無駄なことも教えちゃう特にですね、理科が抜群に得意で、子どもたちから慕われているということ。どうですか、手応えは。そうですね、分かんないことがあったらどんどん聞いてくる、はい、来てくる、うん、それに対してこう言ったらもっと覚えやすいよ、うん、こうしたら楽しいよって伝えます。なるほど、それがやりがいだと思っていい。そうですね、他にもやりがいありまして、何、うん、そうですね、うん、やっぱり楽しく勉強できるっていうのをすごく大事にしているので、うんうん、まあ、なかなか勉強嫌いですぐゲームしちゃうような子たちも、うん、まあ、楽しく、うん、ここに来たら楽しく勉強が続くっていうふうに思います。いいね。さあ、カバちゃん、はい、先生、はい、これからどういう展開に持っていこうとしてるの？そうですね、うん、今はまだボランティアという形なんですけど、いずれはソーシャルビジネスとして収益化して持続可能な形にしていきたいなと思っています。うん、もっと広まっていくっていうことを目指すと、うんうんうん、ちょっとそういった仕組みも整えないとなというふうに思ってますね。なるほどね。さあ、林道先生、はい、はい、小学生ばっかりじゃなくて今中学生にも教えてると、はい、これね、定期テスト対策講習、これ始めたっていう、はい、これどういうこと？定期テストの3週間前から毎日
開催していて、お家で勉強する代わりに町学習塾をご利用いただけたらなと思ってます、うん、さあこのあたり参加したいなというお子さんどうしたらいいの？インスタグラムとか、うん、あとホームページをちょっと検索してもらって、うん、そこからお申し込みをいただければなと思っています、うんうんうん、さあそれではテレビをご覧の皆さん方にメッセージを、はい、せーのお待ちしております。今日はですね、川崎市のマッチ学習塾をご紹介しました。次回もどうぞご期待ください。